大葉たちつぼすみれは、すみれかすみれ族の多年層。日本では、知床半島にのみ分布する高根たちつぼすみれを基本種とする亜種。なお、本亜種について、イガリマサシおよび角田祐一は、独立種、V コンシャドロレム、W ベッカイフルトンとしている。有形の種。茎は直立し、高さは、普通30から40センチメートルになり、普通全体に無毛である。 地下茎は太く、分子し、横に肺、石管は短い。根室用は少数で、傭兵が長く、長さ1 0トルほどになるが、花時には枯れて存在しないことがある。形容は3から4個あり、葉身は長さ3から7トル幅4から8トル円心型、心形から三角上心型で、先端は二部頭。 または短く尖り、基部は心形になり、円には波状の巨子がある。葉の質は厚いが柔らかく、表面は能力色で葉脈に沿ってわずかに凹み、裏面は単力色になる。傭兵の基部にある、卓葉は理性子、卵型で、大型で、長さ10から20ミリメートルになり、円に低い巨子があるかまたは全円となる。茎の下部には葉がなく、 不死状に臨片状の卓葉があり、肥心型で、ほとんど、全円。カジの葉は大型になり、計30センチメートルに達する。火器は5から8月。花は、溶液から、花柄が生じ、花の小道は2から3センチメートル。花色は、小紫色から、丹青紫色。日本産のスミレ属の中では、最も大きい。花弁は、長さ15から20ミリメートル。 五弁すべてに紫色の筋が入り、側弁の基部は有毛。新弁の巨は太く短く、長さ3から5ミリメートルになり、先端は脳状になる。学編は楕円型から後皮神経、反対側の付属体は四角形で、先端は少し凹む。有髄はここあり、下中はカマキリの頭形になり、上部は両端が左右に張り出す。 染色体数は 2n イコール96。日本では本州及び北海道に分布し、湿原、湿った草地、海岸草原、湿った夏緑樹林下に生育する。本州では鉱山の湿原、湿地に生育する。世界では千島列島、サハリン、カムチャツカ半島に分布する。和名の大畑チツボスミレは、大畑チツボスミレの井で、葉の大きい。 タチツボスミレの意味であるが、角田祐一は、タチツボスミレの属するタチツボスミレ士、セクト、トリガナカアポスではなく、オーバタチツボスミレ士、セクト、アークションに本種を置く。種商名、ラングスドフィー、ラングスダーファイは、最終化ラングスドルフノの意味。アシュメイサシャリネンシスは、サハリンノの,の意味。純絶滅器具、ありがとうございます。